12丁目に鬼の存在を確認しました。鬼はティッシュ持ちとのことです。これより政府からのお知らせを放送いたしますので、そのままお待ちください。これより12丁目に大抵一生2000用福豆を配布いたします。福豆を鬼に向かって思いっきり投げてください。鬼は外、福は内と叫ぶと効き目が強くなります。窓から鬼が覗いている場合は絶対に覗き返さないでください。人間とも似てるか。横もまいとし豆を投げてくれたな。すぐ向かいます。ティッシュのお届けです。